はい、コズの趣味部屋へようこそ。今回もね、開封していきたいと思います。今回開封するのはこちら。はい、出ました、新しいシリーズ、はい、ドラゴンボールシールウェアス Z 不屈の超闘士編ということでね、はい、新しいなんですね。はい、こちらが出ましたんで、とりあえずワンボックス、買いました。はい、とりあえずね、20個入ってますんで、で全25種プラス、シークレットが20入ってるっていうことですね。はい、ではね早速、開けちゃいましょう。はい、はい、ということでね、20個、はい、入ってます。図柄はこの3種類ですね。はい、この3種類がパッケージです。はい、ではね、早速、手前からね、開けていきたいと思いますが、いつものことをね、この上だけをカットして、すぐさま取り出せるような状態まで持っていきたいと思います。はい、上をカットさせていただきました。ではね、左手前から順でね、はい、いきます。はい、では早速1枚目いきます。まあね、早い段階で、ちょっとねレア度の高いものが出ればアトラックなんですけどね。はい、いきます。せーの、これはゴジータ。もうかっこいいな。ソウルパーニッシャー、はい、これは BR なんで、BR はこれでいうところの、BR んブラックレアか、あ、これか、ブラックレアですね。はい、ブラックレア、ゴジータ。はい、ではね、2枚目いきましょう。いきます。せーの、お、これはかっこいい。つーか、これあれ、キラキラしてる。これすげえな。なんだ、なんつんだろう、いいな、これなんだろう、悟空シェンロン RGR ライジングゴッドレア。あ、このシールの、表面をしばらく光に当ててから暗闇で見てみようっていうことだね。はい、あ、なるほどね、蓄光型ってやつだね。光を蓄えて発光させる特殊素材ですね。なるほど、これが一番レアが高いのかな。そうだね、ライジングゴッドレアが一番レア度が高い。うん、おー、いいね、これいいわ。これね、一応ちょっと光に当たらせて、ちょっと暗闇で光るかね、最後にやってみたいと思います。はい、では3枚目いきます。せーの、ああ、はいはい、悟空と父ね。はい、これはノーマルプラスか、メカデフォルメシリーズだね。その9、はい、では4枚目
きます。せーの、これは悟空、ブー戦のラスト元気玉。はい、 AR、 AR はアタックレア、アタックレアか、アタックレア、なるほど。はい、ではね5枚目いきます。せーの、あ、これメカシリーズかな、悟空とピッコロのなんかこれあるね、表紙絵、扉絵かな、ノーマルプラスメカデフォルメその10。はい、では6枚目いきます。せーの、これはアタックレアっぽいな、なんかな、これはスーパーサイジンゴッド、スーパーサイジンの海王剣を使っています。はい、 AR だね、アタックレア。では7つ目いきます。せーの、これは劇場版のあれだね、ボージャックとかのボージャック編か、これは SR、 そうだね、ボージャック SR はスーパーレアだな。はい、はい、では8枚目いきます。せーの、これも、ボージャック編だね。はい、サンギャビドウ、これはレア。では9枚目いきます。せーの、お、これはブラックレアだな、スーパーサイヤ人4の孫悟空 BR。 はい、では左側ラストになりますね。はい、10枚目いきます。せーの、いっちゃいくぜ。これきた、かっこいい、キラッキラしてる。これ前回も同じのありましたね、エボリューションレアですね、ゴジータのこれ通常形態だね。エボリューションレア ER。 バーサスブロリーって、かっこいいこれ。はい、といった感じですね。10個開けましたが、はい、なかなかいいかな。はい、まあ、ダブリはないな、さすがに。じゃあ、右の残り10個いきます。はい。では、右の1枚目。いきます。せーの。わっと、レンちゃん来た。はい、エボリューションレア。今度はベジットですね。よっしゃーって言ってるとこだね。よっしゃー！バーサス、魔人ブー。ER、 かっこいいな、このシール。このシール豪華だよな、エボリューションレアは。はい、では2枚目いきます。せーの、あら、あ、嘘、ダブル、ここでダブルか。ワ
ンボックスでダブるのはこのシリーズは普通か全然揃わないんだよねこれね。はい、では3枚目いきます。せーの、ほらダブり始めた、やばい、来たダブり地獄はい、4枚目いきます。せーの、あ、ちょっと待って、マジダブり地獄になってきたやばい、出た、パターン入ったこれはい、では5個目いきます。せーの、あ、これは初だな、よしよし、はい、これも GT のラスト通過スーパーインシンロンとのラストバトルの元気玉、AR アタックレア、はい、おー、ちょっとこっからワクワクしてきたぞ。よし、6枚目いきます。6枚目だよね、はい、いきます、せーの、あ、ボージャック来ましたね、ボージャック、これは普通のレア、はい、ボージャック、はい、では7枚目いきます。せーの、あ、これも来たぞ、これはなんだ、ライジングでもないのかな、なんだこれは、あ、これシークレットじゃん、シクだね、おー、シクブロリーか、スーパーサイジンフルパワーのブロリー、あ、これがシクか、もう豪華だな、確かに、おー、いいね、お、やった、出てくれたね、シークレット、早めに出てきてくれたからよかった、はい、では、8枚目いきます。せーの、これは18号持ってない、はい、これはノーマルですね、はい、はい、では、9枚目いきます。せーの、お、きた、5、スーパーサイジン2、スーパーサイジン2のこのご飯の時が一番かっこいいよな、はい、GR はゴッドレアか、初、あ、今回初めてのゴッドレア、スーパーサイジン2そのご飯かっこいいな、はい、ではラスト、はい、ワンボックス最後の1枚いきます。せーの、おー、持ってない、バイオブロリーでしたね、バイオブロリー劇場版スーパーレア、はい、という感じでしたね。いや、ダブリもあったけど、いや、シークレットも出たし、エボリューションレア2枚出たし、あと、あの、蓄光型のね、はい、レアも出たし、蓄光型なんつうんだっけ、ライジングゴトレアか、はい、はい、そのライジングゴトレア、本当に光るのかっていうのをね、ちょっと電気を消してね、ちょっと確かめてみましょうか。早速、あ、多分こうちょっと温まったと思うんだよな、いきます、消します、おお、すごい光る、かっこいいぜ、ちょっとテレビもつけてるからね、後ろは光ってっけどおお、ちゃんと光るね、いいじゃんこれ、おお、
ちゃんと軸高型になってますね。いやいい、これなんか段を増すごとにいろいろな工夫でシール出してくるよね、このシリーズ。だから好きなんですよはい、ということでね、とりあえず、今日はこれで終わりですね。はい、一応ね、この後もね、ボックス購入してますんでね、届き次第、続きのボックスを開封していきたいと思います。はい、ということで、今日はこの辺で。ご視聴どうもありがとうございました。